総額やばくない？ 250 万、220万、160万、90万、280万、推定総額1000万。超音波を使って振動加温、温度めっちゃ上がる。ラジオ波は高周波温熱でめちゃ気持ちいい。腰痛もめっちゃ楽。低出力レーザーは耳張りと類似効果、首の動きが改善します。物量の使い方がわからなければぜひお待ちしています。